まもなく6番線に快速おめい行きが参ります。危ないですから黄色い線路内側までお下がりください。高円寺、阿佐ヶ谷、西荻窪には停車いたします。1番線に天王寺行きが到着します。危険ですから白線の内側でお待ちください。まもなく6番線に快速おめい行きが参ります。